どうも皆さんおはこんばんにちは、ファミユです。今日もねダークソウル3の方やっていこうと思います。前回はですね不死貝の方から、橋の下の方のかがり火までっていうことだったんですけども、今回はね、次のかがり火までを目指してやっていこうかなと思います。では進めていこうと思いますけども、これ先に行ったところに何かあったかな。パスマプのおっさんがいるぐらいかな。違うか。おっ、4股なんちゃら4股なんちゃらが取れた。4つ股なんちゃらまあわからない。でこれなんもないかな。なんもなさそうだな。そしたらばはい、こんにちは。あいてっちゅう。火炎瓶やるから。オッケー。Aha, unkindled, are we? Welcome to my abode. I am Cornix, an old pyromancer. A crow in his cage, as you see now. But here we are, an encounter for the ages. I hear the unkindled make for fine vessels. Care to learn some pyromancies from this old man? 学びま Most す。 wise. A chance encounter should not be squandered. To reiterate, I am Cornix 大 of the 沼の Great コル Swamp. ニクス。 The pleasure is mine. おお、出れるんじゃん。ハンドアクス来ましたね。んでと大体ね、歴代呪術師はなんか大沼のとか沼のなんたらってがつくような感じなんですよね。で今回も沼のがついたんですけども、あ、これね、やつね。よし。いやー待てよ、攻略だからな、やっぱな、やっていかないと。あーもう怖い。もう怖いんだよねこいつ。マジか。あーちょっと、うわーこいつが非常に厄介。だいたい3回目の攻撃を狙っていくといいんですけど、冗談じゃないですね。どこが3回目の攻撃狙ってきた。全然ダメじゃないか。3回目ですね。オッケーで上を倒したので、もうこれで OK ですね。あれ、うわ、もう悪趣味だな。さてと、ここはあと行くところはないかな。
こここの前、橋渡ってきたところですね。で、ここを倒して本当は下に行くっていう感じなんですけども、まあ、ああいう感じでね、ショートカットをここから降りることでできますんで、断然ね、かがり火に近いということで、おすすめです。では、この前の骨のところのね、ちょっと謎解き行きましょうか。では来ました。ここからね、骸骨さんが前回の方言っていた謎解き、ちょっとしてみようかなと思います。あれ中から開けれたパターンかな。どうも、背負ってるやつは、これまでのやつと違うと思うんですよね。攻撃もしてこない。んんんえどこここマジで何が起こった？あなた誰？ Well, what's up? This pit is for hollows, not for the likes of you sane folk. Or perhaps you are a hollow, posing as otherwise? Yes, then we are just fine. It's important to know who you are. But we'll all be mad soon enough. And should you be undead, well, all the more so. Beware, the shackles of the gods are fragile. You might need this. Etch it on your heart if you feel your sanity slipping. 積むもの。 Come here to pile up your victims, for that will form your anchor. You'll see when you go mad. They'll be your family. You'll go mad. Take my advice. Use this bone. お This pit is for hollows, and for the occasion you've better things. 気管の骨片までくれる。なんて優しいやつなんだ。持ってないな。立ち去る。よくわかりませんが、まあそういうことだったみたいですね。どうもあれは敵ではなかったと。で、ここに来るためのギミックといいますか、NPC といいますか。であったそうですね。ですね、今回攻略ということで、もともとこれ攻略動画の予定、ただ実況するという予定だったんですけども、実際はただ動画撮るだけなんですけども、攻略の方もね、やっていこうかなと思いまして、あれこれもしかして下降りたところ、これも
ちなみに、かがり火ね、行きたいって方は、もうこれ下進んでいただいてですね、試しにね、行きます。もう次のかがり火かかりたいって人は、ここ降りていただいて、そして、ここを、降りて、廃校のネズミちゃんたち、こんにちはと。で、この霧をね、抜けたところにですね、奴がいるんですよ。でっかいだけのネズミ。体力もそれなりにあるんですけど、血ばみかな？指輪。多分あれは、出血ダメージを抑える。ですかね。この奥は何もなかったよね。ないな。ですね、ここに来ると、もう、このように、かがり火があります。でも、これ簡単なんですね。次のかがり火まで来ちゃいました。来ちゃった。来ちゃったか。いやー、来ちゃったか。じゃあね、今日はもう、サクッとね、ここ周辺のね、散策をしてですね、終わりという形で、行こうかなと。なんだばあさんじゃん。おーほーほー。マジやべえばあさん。もう来ねえぞ。もうばあさんここには来ねえぞ。もう何にも落とさない。ばあさーん。よし、オッケー。ざっくり。なんもない。登れるけど何にもない。降りれて何かある。オッケー。いいね、いいね。はい、こんにちは。あいつ。おー、ばっか野郎。ここはね、安全に行きましょう。くっそ。安全に行かしてくれよ。危な。はい。え？ああ。ね、至るとこからね、このゴブリンかなが寄ってたかってくるんでね、なかなか緊張感がね、あるステージなんですよ。あいつなんだ。
バカじゃないの？させない。終わりっぽいのかな？見た。オッケー。こいつらゾーンだな。オッケー。こちらからは開かない。びっくりする。ほんと怖いよね。ほんと悪趣味。もう。もう。ほんと怖い。いた。ここはどこかな？こんにちは。ちょっとすいませんよ。この場所はどこ？ゴミくず。あ、どうもね、最初市街からね、こっち来る道の分岐ルートもう一本の道を進んできたみたいですね、ここは。では、ここからね、ここじゃない。どっからだったかな。ここからね、落ちていくとね、先ほど入れなかったなっていうところに入れますんで。気持ちいい。よし。で、開けていく。ってことでですね、今回はこれで終わろうかと思います。なかなかね、探索だけっていう感じになったんですけども、次はですね、地下道の方にもう一つ扉がありますので、そこからですね、続く道を探索してですね、行ければボス戦もやっていこうかなと思いますので、また次回ですね、見ていただければと思いますので、皆さん、今回もありがとうございました。ではまた次回会いましょう。さようなら。